クセスラットシュートドームアイソンビッグということで、タクさん、え、何ですか今日は。ちょっとしばらくやってなかったある企画があるんですけども、ちょっといい感じに溜まった情報が溜まった情報、タクくんにちょっと挑戦してもらいます。何、はい、ということで今回の企画、3日間仰天チェンジ生活いなかった2人と知らない皆さんにちょっと説明すると、世界仰天ニュースっていう番組がある、はいはいはい、そこで仰天チェンジって、まあめっちゃ太ってた人がすっごい痩せて綺麗になったよっていう、はいはい、ビフォーアフターのさ、あのコーナーがあるわけですよ、ね、うん、本来はそれはもう痩せるという過程をこう楽しむやつなんですけど、うん、僕らはその逆をいきます。なんでそのなんでめっちゃ太ってた人、その時の食生活を丸々確認まして、同化か、それを、3日間に分けて3人分その同じ食生活をやってもらう、はい、で結果的に体重の変動だったり体調の変動、逆仰天チェンジ、逆仰天チェンジ、ちょっとやばいって、もう俺この企画終わったかと思ったよ。モデルにする人の食生活を真似するからさ、やっぱ普通の食べ方じゃない、まあ、今回はじゃあまた新たに3人が選ばれたわけですね、精鋭たちが揃いました。ルールとしましてはもう朝昼晩で食うんですけども、うん、まあ当然おデブさんたちは朝昼晩なわけないです、晩食とか、そういうことですよね。だから別に決まったあれはないです、時間帯的には。まあその辺も確保しておいてください。一応そういう記事があるんです。そうそうそう、その記事を参考にしてやってる感じです。まあなんか情報があんまり曖昧な部分とかあったら、まあ、そこは僕らでアレンジして、なるほど、仕上げてやっていきたい。僕らがね、サポートしながら、はい、アレンジしたので、サポートがクソ大変だけどね。でももう分散されたから、あそっか、超大変だった。実はこっち側も相当きついってのがこの企画のミソですから、まあその辺の苦労も汲み取ってみていただければ。皆さん、この動画を見終わって仰天チェンジすげえな、パク頑張ったなって思った方、ぜひチャンネル登録、高評価、コメント、拡散のほどよろしくお願いします。お願いします。じゃあ早速仰天チェンジ生活やっていきたいと思います。はい、それではいきます。はい、ということで企画開始前の最初の現在の体重です。この夏私太りました。69度だったし、ちょっと待って、2キロ太ったんですよ。夏くて夏だよね。俺夏太るよ、冬痩せるの、変なの、逆なんだよな。見ます。はーい、これやばい、めっちゃ太った。おお、待って、めっちゃ太った。現在の体重 72.7。 おー、来たね。やむに決まるかもしんないけど、やっぱ今回あれですよね、そういうことっすよね。生半可な気持ちで挑めないやつっすよ。まず毎回あーっていうことになる。1日目から作っていきましょう。よろしくお願いします。楽しみ。はい、ということで1日目の朝食のターンでございます。今回参考にさせていただく方は斉藤由美子さん、1998年生まれで1個上の人ですね。朝食なんですけども、大量のバターをどっぷりつけたトーストに砂糖をどっさり。もう昔僕もやりました。食パンに焼いてマーガリン塗って砂糖つけて食べる、意外とある食べ物なんですけども、それのレベルをもう一気に100ぐらいまで上げた状態っていうイメージでいかせていただきます。オーリングブレッド、食パンですね。これ6枚切りなので6枚全部使っちゃいます。今回ちょっとチューブバターの方にしましたので、こう塗って焼いてひっくり返してさらにバターを染み込ませて、焼きながら染み込ませていく感じでいきたいと思います。雑ですけど食パンで流します。何？取らせる気あんの？あるやん。ある？ああ。よし。またこいつ。何？はい、ひっくり返します。よいしょ。よいしょ。バターの染み込みが甘い。これ作り手側もね、作りながら成長していくんで。香ばしい焼き色ね。いいんじゃない？すごくいい香ばしさでね。やっぱ全然違うね、焼き方、同時に焼くとそうじゃないかと。この子らをこう、よいしょ、こうやってやんね。はい、完成いたしました。じゃあ食べていただきましょう。ということで完成いたしました。はい、記念すべき朝食1食目はこちら、大量のバターどっさりの砂糖トーストでございます。うまそう。え、これだけですか？え、いや、だけなんですよ。え、朝飯でしょ、今までは。これ朝からがっつり食う人ってもっといくやん。まあ、うまそうだよ。いただきます。どうぞ。さあ、始まるよ。一番この砂糖ドバドバのやつからいく。すげえ。これ絶対多いって、砂糖。もっと適量の方がうまいだろ、絶対。
うまいんだよ。なんなら砂糖多いと思わない。バターなんかしみしみで、なんかそれがいい。まさにこのバターがないとこれは完成しないぐらい。いいんじゃない。ということで、今回参考にさせていただいたのが佐藤由美子さん。女性の方か。女性でございます。身長154センチ、マックス115キロ。いきなり100キロ超えかい。表でいいっしょ。まあ、写真だとこんな。おお。脳結果しろ。それ夜で。あ、そうなんだ。夜なんですよ。それを見るために俺頑張ってるから。先生、はい、砂糖も多いです。1枚超えると2枚目から多く感じます。そりゃそうだ。でも言うてるでしょ。ペースいいね。もうモリモリ食うじゃない。これだったら寝ます。気絶の間違いでしょ。気絶寝るじゃないでしょ。あ、スプーン持ってこようか。うん、勘弁してください。勘弁してくださいよ。あれ舐めとるかするかしないと。じゃあ一旦昼まで、まだ結構時間があるので僕は寝るんで起こさないでください。ごちそうさまでした。お粗末様です。あ、いいんだ。さあ、ということでお昼ご飯の時間になりました。やばいもん昼に食ってたみたいなんですよ。それが何かっていうと重箱弁当。はい、重箱ってさ、まあ運動会とかでさ、お弁当食べる時とかにね持っていく人はいると思うんだけど、一人で重箱ということで、ちょっと重箱用意できなかったんで、今回こちらフードパックの方で代用していきたいと思います。まあね、僕も言うてそっち側ですので、自分が食べるとしたらっていう感じで、そういえばいいってことだよね。俺だったらこんぐらいかなって。ああ、もうこれだけで絶対にうまい。鰹節が踊っています。ということで、海苔の方完成です。うお、米だけでほぼ1キロありました。はい、ということでハンバーグ作っていきましょう。生姜焼きの方はね、もうつけちゃってるんで、ここにね、刻んだ玉ねぎだけ入れて、あとは置いておきたいと思います。これはもう全部生姜焼きを、うちにパン粉がなかったみたいでちょっと緩いんですけど、まあ、これでもう焼いていきます。なんかまともにハンバーグ作るの久々な気がするわ。投入。 OK。 はい、ハンバーグができました。うん、ちょっと酸っぱいけど。あと盛り付けるだけなんですけど、こっからすごいことが起きます。お菓子を盛り合わせるという、重箱の中にお菓子専用の段があるというんです。これが盛り付け終わって全てがね完成した状態で、タク君と一緒に皆さんも見ていただきたいと思います。どうぞ。でてててててて、開放のドラムやで。なにそれ。お昼はお弁当です。なんかバグってないですか。おらこの人すごいですよ。なに、うん、あとお菓子の枠があるんですね。これで50弁当。おい、危ない危ない。すごい茶色いな。緑が一切ない。ね、野菜がない。まあさっきがパンだったから、まあ米食いたいと思ってたんで。でもこの人は甘いのが好きだなって分かったわ。ね、めちゃくちゃ甘いの好きなんだ。生姜焼きハンバーグだけ手作りです。うー、じゃあ少々いただきます。はい、生姜焼きからいただきます。すごいな、この生姜焼き。ふふふふ、店だ。味濃いね。じゃあハンバーグ、僕うるさいですよ。うわー、レゴジェルがすごい。お主をやるそっちの道のものだったか。いただこうじゃないか。お主やるの肉肉しい。肉汁もすごい。ハンバーグってうまいよな。やっぱ俺牛 100% よりね、玉ねぎとか入ってた方が好きなんで。牛 100% って肉の部分しか言わないのよ。玉ねぎ入ってたらもう 100% じゃないってわけじゃないからね。合いびきかそぶきじゃないから話。当たり前だろ。お前の理論でいくと牛 100% って肉めちゃめちゃ手抜きじゃないかな。何、唐揚げも入ってんのかこれ。紹介するの忘れてたね。唐揚げとチキンカツとコロッケとハンバーグと生姜焼きですね。これ、これ何キロカロリーだよ。うまっ。
ということで、じゃあ今回参考にします佐藤由美子さんの太った理由プロフィールですね。ああ、はいはいはい。1998年愛知県豊田市で誕生した笑顔が可愛いちょっとポチャッとした女の子でした。まあ別に普通で、うん、小学校になるとパワフルボディへ成長、その訳は超甘々な両親。ああ、やっぱそうだよな。まあまあそうよ。娘が食べたいといえば何でも与えていた両親。その結果由美子さんは大量の揚げ物に愛知県の馴染みつけて味噌かけて味噌、まあ味噌チューブだって調味料がいつも大量にぶっかける。そんな由美子さん、テレビドラマを見てスーツを着ている女性に憧れて夢を叶えるために猛勉強開始。両親が食のサポートで勉強には体力が必要とひたすら食べまくらせた結果、小学校卒業の頃には68キロ、中学校では体重90まで急増、高校に入る頃には大台の100キロを突破。でその後もこれまで以上の食事を続けたわけです。いやー、結果100マックス115キロ。ね、まあ、ちっちゃい時からやってたらそれが普通なんです。そうだよ、ね、ベースだもん。こっからね、ダイエットの神がどんな感じで降りてくるのか楽しみですけど、今までちょっと動機が一番シンプル。あ、そうだね。なんか、まあ、自分はスタートじゃないっていうところもそうなんだけど、うん、なんかとにかく食べるのが好きでとかってそういうノリでもなく頑張ってたらその結果ついてきちゃった。はい、いやー、この客の線で受け始めました。やばいやばい。休憩します。どうぞ。ちょっともうきついです。これが昼なんで夜にはちゃんと間に合えるように食べていこうと思います。じゃあ一旦休憩。あれからね、2時間ほど休憩させていただきました。大丈夫ですか？多分いける。もう米とか大したことないんで。ちょっとごめんなさい、僕あのあんまマシュマロ好きじゃないんですよ。あ、マシュマロは由美子さん入ってたから知らん。エビのチョイスは。おい、エビ原分かる？このブニュブニュしてる。いや、俺はマシュマロ得意じゃないから。焼いたらうまいの。まあ、よくみんなバーベキューとかでやってるよさ。え、食ったことない、ない。焦げてないかい？こんなもん、こんなもん。あ、そうなの。中がトロトロで周りがサクサクになるの。うまっ。スイーツルナマさんになった。はい、おそらく弁当の部分は終わったね。あ、お前的に弁当とは呼ばない。お、言わわけねえだろこれ。お菓子入れて弁当を叩くぞ俺。めっちゃ懐かしいなこの味。はい、終わり。ラスト50の塔完食。やばい、もう無理今日。はい、夜のお時間でーす。はい、だいぶ来ました。お腹空いてる？あ、だいぶ空いたんで。はい、おしゃってる。わーお、わーお、わーお。夕飯かといえば、の時に食べてます。完食？説明お願いします。塾の帰りにはお弁当3個をペロリ。いいね、食えって。勉強で頭使ったから、カロリー消費したから。よし、食うぞ。ラスト。はい、もういい。はい、もう、はい、ちょっと待ってね。ててて、追撃チャンス。こちらがですね、先ほど食べたお弁当は、塾帰りに一応3つ食べたんですよ。その続きがありまして、その後家に帰ったら、そのまま夕飯の残り物を食べています。ちょっと待って、見たぞこれ。ヒラリだか見たんだろ。残り物だ。ヒラリの残り物じゃねえだろこれって。大体や、もうやめましょう。エピソードくれ。ああ、そうだね。それをちょっとおかずにして食う。ゆうこさんが、はい、痩せたダイエット方法ということで、はい、兄弟受験に失敗し友達から衝撃な一言を浴びせられます。ゆみこの肉は落ちないのにね、ゆみこは肉しか強みないじゃん。おお、友達切れ味すごすぎる。友人にバシバシ詰められ悔しくなってきたゆうこさんに、ついにダイエットの神が迷います。ポー、怒りとか悔しいっていうその反発精神、一番強い強い。ダイエット方法に関しては、食事制限、1日500キロカロリー食事制限で野菜中心のメニュー。合格した京都の私立大学に進学後、京都の観光名所を巡り20キロのウォーキング。その結果、マックス115キロあった体重がおよそ1年で54キロ、マイナス61キロの仰天チェンジ。ゆみこさん半分いなくなってる。
みこさんが半分に消えました。うおー、マジで別人じゃん。あのゆみこさん現在アメリカのアリゾナ州でキャリアアップを大学で勉強して全部もうやめた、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 やめた。お父さんとお母さんの教育が間違ってなかった。間違ってねえわ。どうなったかがみんな成功しすぎてるさ、なんか成功みたいな。その人のさ、ダメだった時俺ら真似してるの。それは一個なしです。ダメです。人間そこまで努力できたら大変なことって言えできるよ。ゆみこさんの分まで僕食べますね。はい、休憩、休憩、休憩。うん、1時間半ぐらい休憩させていただきました。まあ、お腹は空いてないですが、これ食ったら終わりだと思いますんで、最後頑張りたいと思います。よし、今日は終わり。いらないよ、もう帰って。無理、もうマジで無理。パーパーパーツーアッパーということで、ラストです。おいしそ。1日の締めには業務用アイスを爆食い、爆食い、爆食い、爆食いなんで、ちょっと量の判別がつきにくい。1個丸々とは書いてない。だから完食じゃないんじゃないか。もう、あ、ちょっと待ってよ、5個置いて。結構あるなこれ、5個。なんか最後ちょっと大きいし、あるですね。うん、あ、ちょうどいいじゃん。いただきます。うまっ。さすがセブンプレミアム。カロリー足りてないんじゃない？うわー、いやでもそれは欲しいわ。黒蜜きな粉、あ、いや、何か足りないなと思ったらこれだ。俺、牛角でこれを知ったんだけどさ。ゆみこさん、実際やってそうだけど。ちょ意味わかんないですから、マヨネーズ。あれ、ちょっと、ちょちょ、あっぶね。いや、うまいだろ、うまいだろ。あー、ほっとんぞ。あー、ごちそうさまでした。もう今日は終了でお願いします。終了、終了。ゆみこさん、大変美味しかったです。違う、違う、危ない、危ない、危ない。2日目、頑張っていきましょう。おはようございます。2日目でやんす。ということで、2日目の朝、これから作っていくわけですけども、今回参考にさせていただく方は川上亜美さんという方でございます。まあ、詳しい情報はこの後出るんですけども、早速朝食を作っていくわけですが、川上亜美さんの爆食い24、朝食コンビニで唐揚げとポテトを買って一味唐辛子を大量にぶっかけるっていう、なんともシンプルな、なんかまあ量じゃないカロリー攻めの方なのかわかんない、ちょっとそこの情報がないので、一応ですね、唐揚げはあのコンビニだとちょっと少ないのかなと思いますので、まあ、冷食の方を買ってきました。でポテト、まあ僕のイメージはこっちの細ポテトだったので、これが今500入ってるんで、まあじゃあ500使っちゃうとやばいので、半分ぐらいの250ぐらいのイメージで、あとは一味をブロッと、ポテトを揚げて唐揚げはレンチンをしていきます。えい、なんだろう、これはもういいのかな、表面というか、なんかカロッとがちょっとそれっぽくなってる気がするけど、うん、よかろう。はい、唐揚げも完成いたしましたよと。で、ここからなんですけども、まずですね、ポテトからちょっとさばいていこうか。で、ボウルに入れましたよ。もう均等にやりたいので、ここにまず入れちゃいます。いやー、で、これをシェイク。結構赤いよ、もう美味しそうだけど。いや、すごー。で、お次はこちらに唐揚げをぶち込みますよ。これ普通に太るとかの以前に病気になるよね。じゃあかけちゃいます。いやー、ちょっとよだれは出るけどね、香りはいいんですよやっぱり。ということで完成、朝食ポテトと唐揚げの一味ぶっかけセットです。じゃあ食べていただきましょう。おはようございます。おはようございます。2日目、2日目突入でございますよ。はい、じゃあ早速持っていきましょう。なんかすごいいい匂いするけど。おお、いいやん。こちら唐揚げとフライドポテト。朝食はですね、ちょっと匂いかけて、一味唐辛子を大量にぶっかけて食べるっていう。朝一からそうなるよ。そうです。ちょっと待って、やって。いらないよこれ、本当に。なんでマヨネーズの方が今まだ一味。いいじゃん、辛いの食えんだし。辛いの得意だけど、一味とかこんな大量にかけて食ったことはない。ぶっかけるとしか書いてないからちょっとわかんないんだけど、とりあえず3分の2瓶は使いました。チシロ。大丈夫、チシロじゃないの。大丈夫。本日誰ですか。川上亜美さんですね。川上亜美ちん。亜美ちんです。いただきます。わ、これマヨかけてえわ。
一味マヨとか七味マヨはうまいの知ってんだけどさ台無しだよ分かんない、まだ食ってないからね。全然辛くねー。あれー辛くねーんだ味はすんの、一味。あのね、一味の味はする、うん、けど、風味あるじゃん、独特の。そうだね、それだけ。じゃあアクセントぐらいにしかも、うん、ほんのちょっと辛いぐらい。お前が変だな俺も同じ属性、まさか、ね、てか、うまい。この風味がね、なんだろう、唐揚げの良さが引き立ってて。じゃあポテト絶対うまいじゃん。要はフリフリポテトみたいなもんでしょ。あ、まあそんな感じだよ。スパイシーみたいな。うわ、うまいんだけど、絶対にマヨネーズかけた方がうまい。あ、さらに、うん、やりますか。え、やっていいの。あ、別に構わない、追加する分には。ちょっと全部にバーってかけないけど、絶対あった方がうまい。あ、ポテトの方が辛く感じるわ。え、絶対にうまい。いただきます。マヨネーズかってないね。うまっ一味マヨうますぎ。あ、でも、うん、胃がムカムカする味してる。今日から本当にお腹ペンになると思うよ。え、待って、あ、なんか辛い系。辛いのはいます、まだ。うわ、辛いもの好き系か。量食うのにさらにっていう。だから辛いの食って汗かいて痩せるが嘘ってことだね確かにな。え、てか朝こんだけ。そうなの。急に爆発しそうですね。あー、まあまあ、その準備運動的なね。うん、太ってる人でも朝食べれない人いると思う。あんまり、まあ、あんまりとは言えないけど。いや、でも深夜は爆食してるからね。朝食えなくて実は朝食べたりしてるから数重ねていくとちょっと辛さ増してるぐらい。まあまあまあ、うん、でも全然食べれるわ。稲田とりくん飲んで。まあ油があるから。いや、そうじゃない、肉の油で。油じゃない、油が水分。うまっ。待って、昨日も唐揚げ食ったよね俺。せや、うん、出て投了するやん。もう投了してなかったからないじゃん。まずは今回参考にさせていただきました川上亜美さん、はい、情報ですね。164センチ、昨日より大きい、ね、89kg、 昨日よりは小さいですね。お、昨日よりは小さい。1996年神奈川県横須賀市に生まれた人だ。まだ昨日よか少なめって考えられると、まあ納得。30キロ以上違うから昨日。そうだね。じゃあ朝食はペロっていけちゃいますね。見てるだラスト。おで、ここぐらいから、うん、食べてた。ここは3口ぐらい。飲まなすぎだろ。ごちそうさまでした。長井浦さんです。おい、本当に俺。ええ、よっしゃー、あと2回。次はお昼でございます。深夜がなければ、まあ、あと2回か分かんない。いや、だから昨日みたいにおやつみたいなノリでこうドーンと入ってるパターンあるから。完食パティーな。そうそう、早めにしないでください、お願いします。ということで、お昼ご飯は僕が作っていきたいと思います。ということでね、お弁当なんですけども、なんででしょうか。また唐揚げです。こちらドカ弁使ってね、半分ご飯半分唐揚げにしていきます。まずご飯入れちゃおう。昔ね、ガストで働いてる時にお客さんから、ご飯はねちょっと冷ましてから食べた方が血糖値が上がりづらくていいんだよっていう風に習いました。本当かは知りません。いきます。唐揚げはですね、ちょっと全部揚げません。500-600 ぐらい今回は揚げる感じですね。今回はこのね、出来合いの粉を使ってみたんですけど、どういう味になるのか楽しみですね。残りはまた夜使います。そしたらね、唐揚げが揚げ終わりました。こちら全部お弁当に入れます。ちょっと一回いいですか。うん、てってれれってって味の素、これでうまくなりました。まあどうせ入れてるべ、マヨネーズ。ちょっとニンニク感なかったんで、マヨネーズにニンニク混ぜておきます。完成です。じゃん。お昼だよ。おい、あ、お弁当です。はい、じゃじゃーん。いやー、ドカ弁。うわ、もうなんかさ、もう、うん、唐揚げですやん。一緒やん、朝とね。大変だよね。ね、なんで、ね、ギャグでしょ。ギャグじゃん。昼食は特大唐揚げ弁当とコンビニ弁当2つで。なんで、なんで、わかっ、飛ばしすぎだって。昼からこんなん食ったら眠なるって。午後の授業無理でしょ、こんなん。勉強するためにはエネルギー必要だ。あ、そう、昨日の人なんよ。ああ、続いてないの。同じ思考じゃないのよ、全員。まあだから俺らが購買でさ、パンを買う感覚なんだろうね、弁当は。追加の弁当は。
俺買わないんで、俺購買で買ったほぼ買ったことない人間なんで。買ってないことをかっこいいと思うのはいい加減やめなよ、恥ずかしいから。買うことをかっこいいと思うのもどうかと思う。うるせえな。書店いただきます。はい、どうぞ。唐揚げからな、せっかく。うまい。おお、しっとり系なんだね。そうね、衣もザクザクというよりかしっとり系の唐揚げ。これマヨネーズだよね、本当に。マヨネーズ、やっぱマヨネーズ唐揚げが一番合うね。じゃあ食べながらちょっと聞いちゃう。あ、はい。川上亜美さんが太っちゃった理由ですね。はい。1996で。あ、なんか世紀末みたいな。世紀末。深夜まで働くシングルマザーのお母さんは子供たちのために作り置き、それがとんでもない量だったんだと。あ、まあ。でも愛情ゆえの、うん、足りないよりか多い方がいいでしょう。うん。っていうので、さらに姉の真似をして一味唐辛子を大量にかけて大食いすることを覚えてしまった。姉の影響かい。姉の方が好きだったんだね、一味唐辛子がね。で、まあこうして順調に成長し、いや一番大事なところ省かれてる。まあまあまあ。で、まあ一味唐辛子を常に瓶ごと持ち歩いて、大好きな唐揚げ弁当にも大量にかけて食べまくり、本当だったら多分一味唐辛子をそこでもかけてる、ね。まあ、スイーツにまでかけるような生活を続け。そこはもうギャグでしょ、だってネタじゃないの、嘘ついてない。だって合うわけがないでしょ、辛いと甘い。テレビだから嘘なわけない。ああ、いや、なんでもないです。テレビは嘘つかない。テレビ嘘つかないよな。高校2年生の時にはもう85キロになってしまったと。だから、まあ、唐揚げと一味が大好きなんですね。とりあえず昼はこれだけですよ、俺が聞いた限り。ほんと掃除で緑がないんだ。バランの緑はあるけどね。これどうしよう、分けていこうかな。まあ食トレレベルだからね。料理言ったらサッカー部野球部の昼食でしょ。一旦ね。一旦ね、一旦ちょっと。高校で弁当の時間あるじゃん。野球部マジでこれで持ってきてる人いる。そうなんだよね、野球部多いよね。え、なんで部員の時に。おオッケー。ってことはこれ夜も相当すごいの来るじゃん。お目を食う量尋常じゃないね、この昼。うん、うわー、お腹いっぱい。やばいよ。あ、でも唐揚げ意外と食ったの。ご飯ないよ。ふりかけかけてあげたら。これダメ。そしたら一目かけることになる。作り置きとかあった？実際。同じ境遇だったという。それにしてはね、おばあちゃんがいたから。おばあちゃんがご飯作ってくれてたから。高校で弁当だったんだっけ？高校は弁当だわ。朝、お母さんが仕事行く前にお弁当作ってくれる。朝めっちゃ早い。俺も作ってもらってたからだからね。あれすごいよ。あれすごい。マジなんでできんのっていう。仕事行く前にわざわざ弁当作って。お前なんでできんのって思ったけど、俺の超ド趣味だった。米引いて肉2枚ペタッ。いいじゃん。半分いかないぐらい食べて、一旦休憩させていただきます。はい、ということで1時間半ほど休憩させていただきました。ではこの残った唐揚げ弁当を食べていきたいと思います。で、一味はいいの？ちょっとでもかけないとあれか。一味、ちょっと一味持ってきて。もう味のもとこれ、え、さっきほぼ全部使っとるやん。死ぬて。うわ、さっきより一味唐辛子に敏感になってる気がする。 YES! 敏感。やっぱ、マジでやっぱ昨日の方が多く感じたんだけどな。そうしたのあと朝の一味、あれ結構やっちゃダメなやつだった。キリキリしちゃってる。うん、あれがキリキリマーキリキリマーってる。オッケー。おやつがあるかもね。え、ちなみに夜ないとかないよね。そんなわけないでしょ。夜飯まで待機しまーす。ということで、夕飯を担当させていただきます、海老原和樹です。ということで、夕飯ですね。亜美さんの夕食、予定チェンジで放送されたオリジナルメニューを食べまくるということで、こんな感じに大量のパスタにミートソースぶっかけの、唐揚げのっけの、さらにそこに卵黄のっけので、ハバネラソースということで、これを見る感じなんか唐揚げが結構異色だけどさ、唐揚げ抜いたら別にそうでもないんじゃないかなと思うけど、まあ、やっぱ量なんすかね。ということで作っていきましょうか。材料、パスタ3束、じゃあミートソース2袋で、既存で使って、保存してあるこの唐揚げ、ハバネロソースがないので、ハバネロの代わりにこちらハラペーニョ、
まずはパスタと唐揚げを同時進行で作っていきます。マジこの企画唐揚げ多いな、まあ、3束なんで普通に量ある。はい、いってらっしゃい。大変だこれ、沈んでくんないや。やっぱフライパンで茹でる方がいいのか。はい、努力をしてくださいね。ね、はい、努力しようね。はい、努力をしてくださいと。唐揚げ、今回ふんだんに使っていきます。じゃあ麺そろそろ回収すっか。麺回収部隊行きます。はい、追加で。うわー、生ハゲだ。はい、ということでパスタを一旦盛り付けます。あーおー、あつこ唐揚げくん回収です。オッケーで、若干油切って、そしたらもう秒でいくよ。まずはこのミートソースをぶっかけます。ででで、あお危ないわ。シンプルなミートソース、今はね、だがしかーし、ここに唐揚げをどうのせるか、これセンスなんだよ、埋めはめていく。ちょかいな。次、卵黄一気に乗っけましょう。一個、一個、三個、四個。あ、崩れてる、崩れてる、台無しだ。ここに、なんだっけ、辛三片。そんな辛い。して。ドバドバ行こう。ミートソースと一体化してよくわかんねえな。まあ、こんなもんか、半分使いました。完成。こんばんはー。こんばんはー。だいぶ時間空いたな。だいぶ時間空いたということは、だいぶ食べるということで、夕飯こちらになりまーす。ででん。何これ。縄なき食べ物。出た、オリジナルメニューね。はい、オリジナル。ミートソースパゲッティの上に唐揚げどっさり乗っけて、その上に卵黄乗っけて、その上にまあ辛い調味料をかけた感じです。へぇ、そう、これ辛いやつ。はい、ミートソースと一体化してちょっと分かりにくいけど、確かになんかスパイシーな匂いするけど、また唐揚げかい。朝昼晩唐揚げくん。唐揚げは切っても切れない。やんない、アミさんです。アミさんっていうか、お母さんすごくない？どんだけ辛い。確かに。365日慣れちゃうんだよ。さあ、もううまそうだぞ。し、量もそんななさそうではあるくね。ええ、じゃあちょっと食べさせていただきますね。はい、グラムの方が2キロ。うん、あるじゃないですか。全然じゃないですよ。いただきます。今日一、うまそう。バカうめ。バカうめ。うん、このハラペーノのトマトが強いね。あ、そうだね。もうありがとうございます。シェフですか。はい、アミさんにいつも作ってました。あれ、ホッケだったんだ、これ。僕がいつも作って。おとんだったの、お前。はい。いただきます。え、あ、キモ。二口目のいただきます。何今。毎回言うタイプ。今、ゾッとしちゃった、ちょっと。これで終わりですか、今日。あ、ちょ、これで終わったら俺結構マジで。まあ、それだから食ってからだ。食ってからです。これからアミさんの過酷な生活を聞くんだ。そうだそうだそうだ。いただきましょうか。はい。アミさんが痩せたダイエット方法。うん。二十歳を迎え、成人式の写真を撮るたびに写真展へ。しかし撮影した写真を見た妹が、何これ、大仏みたいじゃん、ギャグだよね、とか。え、妹？妹みんな辛辣なこと言う。あれ、身内が敵なんだよな、だいたい。友達といたプールでナンパしに来た男性の友達の母親と間違われ。ついにアミさんにダイエットの会議が参る。恥をかいたってことね。そうだね。ダイエット方法ですね。食事制限、徹底的な糖質制限で野菜中心のメニュー。うん。物足りない時は一味唐辛子をかける。変わってねえじゃん。ここはいいの、ここはいいんだ。発汗作用。早歩きでウォーキングを毎日30分。うん。外で汗を流した後は44度のお風呂にしっかり入れる。暑いね。暑いだね。その結果、身長164センチ、マックス89キロ、あと体重が1年で55キロまで。マイナス34キロのダイエットに成功。だいぶ痩せたね。すごいな。おお、だいぶギャルいね。めっちゃ痩せてる。やっぱ、プライドなんだね、人間って。うん、でも結局さ、そのダイエットとかもそうだけどさ、ね、夢追い人もそうだけどさ、他人から馬鹿にされた方がさ、一番のエンジンじゃない。食べたい。多いなぁ。え、これ本当に3束？はい、3束でこんな多いの。まあさすがに休憩案件ですけどね。唐揚げをちょっと先に食べちゃう。
10分だって。はい、だいぶ食ったよ。もういや、もう2人前ない1キロないと思います。それでちょっと、1、2時間休憩してからまた食べたいと思います。はい、2時間休憩しましょう。完全回復？完全とはいかんけど、これぐらいならペロっていけます。いや、胃がきれい。ありがとうございます。ソースが多い。これソースなんですか？まあ、ある程度でいいんだ。ある程度でいい。舐めろよ。舐めるんだって。アミさんならそんぐらいするぞ。アミさんストローでいいんじゃない？バカにしようよ。バカにして。タピオカストロー。はい、もう一緒。よかろう。さあ、ごちそうさまでした。夜食はあるのないのどっちなんだい。すいません、ないです。え、ガチ終わり？すいません。しゃ、アミさんありがとう。100キロ超えと100キロ超えじゃない違いか。一食そさまこの壁だったわ。え、体調的な変化あるの？2日やって電池がいっぱい出る。ダメじゃん、もう排出しちゃってるじゃん。排出よくなる。あるってことは明日がとんでもねえってことじゃねえか。わからんけどな。まあ、ワクワクしながら寝て戻って。ダメさん、ありがとうございました。じゃあ3日目最終日、誰かわからないんですけど、まあおそらく100キロ超えなんでね、食べる量もかなりあると思いますので、ぜひ皆さん明日までお付き合いください。2日目あたした。おはようございます。3日目最終日となりました。朝ごはん作っていきます。まあその前に今回参考にさせていただく方が塩津心さんですかね。大丈夫か。まあしっかりね100キロ超えなんですけども、今回食ってるものがやべえよっていう。ということで早速朝食を作っていくわけですが、朝食が、朝は菓子パン3つにおにぎり6つ、学校に着いたら2回目の朝ごはんということで、まあ量多いけど意外とシンプルですね。で、菓子パン3つはもう普通にあの売ってるやつを取ってきまして、おにぎり6つがもうこちらに準備してあります。今回の具材はね、ツナマヨ3個とおかか昆布3個で、これはもう別にあの特大バカデカ盛りおにぎりってわけでもなく、普通のサイズ6つでやっていくので。で、学校で朝ごはんって書いてあるんだけど、それしか書いてなくて、まあな、多分お弁当の可能性もパンの可能性もあるなと思ったので、まあそこは何でもいいかなということで、ジャンル被らないようにここは麺でいかせていただきます。こんなもん学校で食ってるわけないんですけど、バランスでやっていこうと思います。ちょっとあちちあちちなので、今回はラップでおにぎりタイプでやっていきます。どんなもんがいいんだろう。ちょっと一周ぐらいでやってみたいな。こんぐらい。あ、でもちょうどいいんじゃないか。パクパクっといけるぐらい。むっつくわけだしね。あっちー。海苔とかあったかな。はい、三角形完成。こいつあと5つ作っていくよ。よし、こんな感じでおにぎり6つ包み終わりました。これとパンを食べた後にラーメンを渡したいと思います。では食べていただきましょう。3日目最終日。おはようございます。おはようございます。ということで早速いきましょう。こちら、うわ、めっちゃ朝食。おにぎり6つと菓子パン3つでございます。軽いんじゃないの？食べ盛りの高校生とか、ね、なんか野球部とかならペロッといっちゃいそう。こんな食うか。まあでもあの比較的に朝食っていうメニューですね。量は置いといてね。じゃあちょっと先にいただきます。はい、どうぞ。これは颯くんの手作りおにぎりですか？そうです。すごいね、だいぶ綺麗なおにぎりだ。なんかこんなしか大きくない。いやいや、これ通常サイズ。お前のおにぎりのサイズ。愛情だよ、通常。うん、ツナだ。じゃあツナマヨネーズ。分かってんじゃん。食べ食いかな。うまっ。こういうのがいいんだ、朝ごはんは。やっぱ水水だったらね。なんかそうね。ただ菓子パンに関しては君普通にやってたよ。あ、朝菓子パン1個、おにぎり2個、これが一旦朝で、部活終わりにこれとおにぎり1個かな。もうほぼ一緒やん。だからおにぎり2個多いぐらい、結果的には。あ、ほぼいくけど。うん、全然食いかと。いただきます、メロンパン。うん、めっちゃふわふわしてんなこれ。ちなみにおにぎりそれもう一種具材あるからね。全部ツナマヨじゃないからね。あ、そうなの。右がツナマヨで左が昆布と違うやつ。おー、言うな焦るな、一撃で。じゃあ昆布ですか。いただきます。うん、
うまそうだな。確かにおかか昆布っていう。何それ、めっちゃ豪華じゃん。うまっ、おかか昆布、うまっ。おにぎり始めよう。お昆布、うまっ。パンじゃ力わかんねえ。ということで、今回参考にさせていただいた方、最後の3人目ですね。塩津心さん。心くん？心くんじゃないです。1998年、岡山県倉敷市で生まれた方だそうです、ね。一個上じゃん。キリ、二重まぶたのとっても可愛らしい少女で、地元の芸能事務所に所属するキッズモデルだった。え？なんと思う。いや、ビフォーアフター、クソがいいやん。165センチで、マックス100キロ、ジャスト。うわぁ、ちゃんと100キロきた。高校生。これギャグの写真じゃん、ちょけてる写真じゃん。もう振り切っちゃってるんだろうね。おもろいようになってるんで。そうそうそう、いいなぁ。そんな行こうと思ったんでしょ。身長高ない、165。うん、もげたく、ほぼ俺ぐらい。じゃあ俺が真似るダイエットはこの人のダイエットになるかも。おにぎりラスト。あ、当たり前やな。うん、ちょっと赤しパンみたいな。なんでクリームじゃないの。は、いや、ジャムが石子だろ。いや、これだったらもうコッペパンでいいやん。これだからマーガリン入ってんだ、あっちは。このね、パンの質感はコッペパンじゃないからいいわ。あの、クリームパンもジャムパンもコッペパンに入ってたらそれは違う食べ物だからね。パン屋さんで売ってるジャムパンとかクリームパン。うん、ナイススティック、いただきます。何しようかな、何しようかな、そんな長かったの。長いよ、長さ多分変わってないはず。今回はナイススティック、当たりナイススティック。なんでこうやってやって振るとふにゃふにゃになるから。え、なんないとどうだ。硬いからならない。ああ、詳しいですね。そんな答えさみたいなあるんですか。あれ、あ、マジで。ちなみに、まあこれはあんま推奨しない、お店側的にちょっと迷惑だから推奨しないけど、当たりナイススティック引くときは奥のナイススティック引くべき。手前ナイススティック全部硬い、必ず。すごい、バチすごっ。これもう10年以上ナイススティックを食べてきてたからね。俺も昔から食ってたけどね。そんな違いはもう気にしたことねえよ。ラスト。なるべー、これじゃあもうちょっとお待ちくださいね。まだ終わりじゃないでしょ。終わり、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 もういいよ。俺ココロさん信じてんだから。ココロさんはここが健康的な食らいますか。はい、でもはい、お待たせしました。いや、意味がわからないな。よっこいしょー。全然意味がわからない。ダメだよね。学校に着いたら2回目の朝ごはんだそうです。学校で食うんだこれ。あ、ただラーメンじゃないです。ラーメンは俺が選ぶ。いただきます。うまいな。まあ、味噌汁は。確かに一緒に出してくれよ、じゃあさっき。やっぱラーメンってうめえな。もう昼怖いって。またどうせ弁当1個じゃ済まないんだろ。どうでしょうね。今のところ全員あの持参した弁当プラスアルファ。ああ、そうだね。学校でカップ麺食ってるやついた。いや、見たこと。学校でカップ麺食ってるやついた。さすがにいない。いないか。でも俺自分のクラスじゃないけど、どっかのクラスたこ焼きとかやってた記憶あるんだよな。待ってね。そのラインナップで一番匂いしてるやつやろ。どうせあれでしょ、これおもれえと思ってるタイプの男でしょ。あとピザ頼んだやつとか。ああ、取るの。いや、取るの噛む。うん、終わりですか。終わり。朝はな、やば、朝からちょっとハードすぎ。じゃ一旦お昼まで休憩したいと思います。はい、ということで昼食を担当させていただきます、キザラダリビエス。ということで、小野さんの昼食は、昼は自作したお弁当と購買で買った弁当のダブル、さらに食後のデザートに追い弁当ということで、弁当3段階構成ですね。なので自作したお弁当を作ろうかなと。購買で買った弁当と、デザート弁当は出来合いで、これが僕は自作弁当をお作りいたしましょう。弁当の具材っぽいのは適当に買っておきました。ノイコチキン、エビとチーズのグラタン、あとちょっと焼肉やって、あとは卵とかね、なんなり置いちゃって、そんな感じでやっていこうかなと。また茶色い、大体茶色い。あっちあっち、うわー、
それっぽく敷き詰めていく卵焼きも作りたかったんですが、ちょっとこれ卵焼きを作ってなるとね、パックが多分もう1パックなんだよな。なので完成で、これで、あと米を盛るだけ。さあグラタンでこの境界線を切り開いていけ。はい、完成。俺の弁当、あとはもう既存出来合いのお弁当をレンチンして、もうタックに提出するだけです。ありがとうございました。こんにちは。はい、お昼のニュースです。お昼のニュースです。お父さんがお昼いただくのは自作の弁当、購買の弁当、ダブル弁当。昨日と同じ絵面ですけど、とりあえずじゃあこの2個を食えばいいのね。あれ、これ弁当に入ってるやつだよね。おお、しょう、あれよ、占いグラタンよ。とりあえずじゃあこっちから食おうかな。あ、チキン、あ、うまっ。これ手作りか。あ、焼肉のサイズはシンプルでうまい。久々の緑。え、これ磯辺揚げの緑って呼んじゃん。あ、占いです。星が中、星2つ結構シビアな占いだね。シビアだよね。だいたいこれ3以上とかじゃないの。忘れ物に注意、ラッキーフードはコーン。ない。ということで、心さん取った理由をちょっとご紹介しましょう。はい、将来は女優になるのが夢だった心さんでしたが、成長期になるとお好み焼きを営む向かいのおばあちゃんの家で食べ放題。女優スキルとおデブスキルがどんどん身につき、小学6年で61キロ、中学生になると78キロ、高校に入ると85キロ。おーおーおーおお。実家を出ておばあちゃんの家に居候を始めると爆食いはさらにエスカレート。結果高校2年で身長165センチの体重がマックス100キロに到達。じゃあもう夜お好み焼きじゃねえかよ。どうこの3日間でなんか才能は身につけられそう？尊敬に値しますね、やっぱ先駆者たちを。無理、こんなん続けられない、メンタルが持たない。うん、とかね、おなかいっぱい。とは言ってもじゃない、昨日一昨日に比べたら。いや、張るぜ。ああ、おなかいっぱい。続いてデザートになります。ちょっと意味わかんないです。意味がわからない、デザートじゃねえじゃねえかよ、それ。デザートって知ってる？ちょっと概念が、俺のデザートの概念がなんか昨日もなかったっけ。おにぎりと焼きそば、炭水化物だよ。いただきます。デザート、うん、これは何かな、モンブランかな。いただきます。うん、なんで全部に唐揚げ入ってるの。はい、オッケー。1時間かかったぜ。じゃあデザートの時間だ。デザートなんだよこれが。はい、ということで料理していきましょう。夜になりました。心さん、なんとまあおばあちゃんがね、お好み焼き屋さんやってたって言ったじゃないですか。はい、大好きなんですね。お好み焼きで米をいけるタイプの女性だということが判明しました。なので今回はお好み焼きを作っていきたいと思います。じゃあやっていきましょう。この家、泡立て器がないみたいなんで木べらで頑張ります。木べらでやるぐらいでこうなったら早いか。あ、あるやん、泡立て器。オッケー。ちょっと足んないかな、キャベツ入れすぎました。まあでも焼いちゃおう、これでいこう。多すぎるかもしれない。ちょっと粉が足んない気がする。よし、次からいい感じだね。はい、1枚目。2枚目はちょっとね、違う感じにします。焼きそば、
し、これを焼いて、あと盛り付けして、まあ、海鮮のやつはね、海鮮を焼いて上に散りばめる感じにしたいと思います。なんか料理シーン全然入らなくてごめんね。こんばんは。こんばんは。いや、だいぶ飽きましたね。言わんで。いきなりシストになったけど。ちょっと待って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 、おかしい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 、量おかしいし、粉もんでライスは大阪限定なんよ。飽きまへんで。飽きまへんでなっとる。心さん、おばあちゃん家がお好み焼き屋さんなので。言ってたな。そういうお好み焼きでご飯を食べます。わお。これに関しては俺もわからん。お好み焼きご飯は合うの？一応ご紹介しますと、豚玉、玉チーズそば、海鮮ミックス。うまそう。わざわざ味違い。うまそうだな。でも結構でかいよねこれ。うん、6枚分。間違えちゃった。間違えすぎだよ。バウンド飯いっちゃってください。いただきます。米をいくんです。意外といける。でも今度からお好み焼き屋さん行ったらライス頼む感じ。頼まない。頼まない。シンプルにお好み焼きのポテンシャルが高いからご飯とも合う。うん。じゃあこれは広島風焼きそばが入ってる。それでご飯食べることによってもうハットトリック炭水化物だ。うまっ。うん、そんな違和感ないよ。ダメな人はダメかもしんないけど、焼きそばで米いけるよね。あ、じゃあいけると思う。あ、いける。うん。どうなんだろうね。あ、エピソードトーク来るね。ということで、白津心さん、痩せたダイエット方法。うん。ある日おしゃれに目覚めた心さん、渡辺直美さんに憧れ、彼女のようになりたいと思うように。え、渡辺直美さんが仕事で行ったハワイで過ごしている写真を見て、自分もハワイに行きたいと父に告げます。しかし体重が今の半分に痩せないと留学させないと言われ、ついに心さんにダイエットの神が舞い降ります。半分すごい。50キロ。そういうことだね。食事制限、大好きな粉物を封印し、祖母が作ってくれた鶏のささみや野菜スープで超ヘルシーに。長時間や長距離を長続きしないと考え、1日1回30分だけ毎日欠かさずジョギング。いいじゃん、めっちゃいい。その結果、それで痩せんの？マックス100キロあった体重がおよそ1年でほぼ半分の53キロに、マイナス47キロでございます。痩せすぎじゃないの？落ちやすいタイプでもあったかもね。そう、条件をクリアした心さん、父の許しも得ることができ、無事ハワイに留学できます。この人も結局留学してます。もともとモデルってかあれでしょ。そう、女優してます。もう変わらへんや。うん、相変わらず量はバグってるな。でもお好み焼き3枚ってね、食べ放題とか言ったら割と食べちゃうよ。このサイズではないよ。その半分ぐらい。そうじゃん。タフ君回ってなかったです。すいません、止まってないですか。早くなかなく。じゃ米いかないと進んでなくない。一回お好み焼き、お好み焼きを楽しみたい。でも、6割ぐらいの人は強がってると思うんだよね。お好み焼きでご飯行くっていうそのカルチャー、いや実際食わねえよっていう人の方が多いと思う。いらんやん。いや、いらないよね。うん、絶対いらんやん。うん、2枚目。白米が減ってない。あれ、回った。こっち完食するまでこっち完食しないと新しいお米抜けてくる。なんで？だっておかずなしじゃ米食えないの。先に白米倒さないとダメなタイプ。そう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 、蘇生しちゃう。蘇生される。いいよ、ソースで食うから。ここから先は一方通行だよ。テレレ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 さあ、豪快な一口。あ、先に米が終わっちゃう。回復します。すいません、同時に全部食えよ。だるすぎますよ。同時に倒さないと色波の最初は抜けれないだろう。誰が起こんねん、パズドラ。モンストなんだよな。ゾンビ、ゾンビモンスター出てくるやつは。ラストー。うーん、お疲れ様です。ハルノウー、ご相談したー。お疲れ。お疲れ様。終わったー。まあ、好きなようにしてください。ちょ、だから、ありがとうございましたって言わないと、ちょっと閉まんないでしょ。よかったですね。
違う、意味がわかんない。いや、そんなことやったらお夜食だ。いやー、なんでさ、醤油なの？シーフードが軽いだよな。いや、俺さ、終わるんだよね。ちょっと、ね、どうですか？許そう。よし、終わり。じゃあ、待ってますね。ねえ、何それ。はい、よいしょー。失敗して、何これ。知らねえよ。なんだよこれ。残り汁に卵、チーズ、ウインナーを投入して耐熱容器でレンチンしたカップ麺茶碗蒸し。何、何を食わされるの俺これ。いただきます。味は間違いないでしょ。あ、でも固まってるとこある。ズルズルになってるとこは汁。うまっ。あ、ここ茶碗蒸しだ。ほら、ほら、これはちゃうね。あっか、これで終わりですよね、さすがに。気のせいすぎるな。わーい、終わりー。もう無理。終了。しゃしゃ、見逃し終了。ごちそうさまでした。明日はね、もし癖で明日はパン一斤買って。あー、もうルーティン化されて。では皆さん、3日間ありがとうございました。お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。対策でやっていきましょうか。はい、3日前何キロでしたっけ。 72.7キロです。あ、72.7キロ。まあ2キロ太ったらすごいんじゃないですか。あー、まあね。では、いきます。失礼します。あっ、あっ、あっ。おー、74キロですね。なので 1.3 キロプラス。おー、たっくんさ、リアクションしにくいラインに行くのやめてもらっていいですか。ただまあでもこれを毎日やってたわけですよ、彼女たちは。いやー、たくん今後大変ですね。3日間限定ないよ、永続じゃないんで。まあでも、あの、この生活なんか慣れてる感じもありつつ楽しみなところもありますので、まあ次回またやってもいいですよ。あんなに悪態ついたの。悪態はついてないだろ。まあでも結構リアルに皆さんも楽しみにされてる方多いので、はい、皆さん第5回も楽しみで。皆さん、この動画を見てすげえなと思った方はぜひチャンネル登録、高評価、コメント、拡散のほどよろしくお願いします。お願いします。お願いします。それではまた次の仰天チェンジでいきましょう。バイバイ。バイバーイ。